どうもタイガです。お疲れ様です。今回ですね、この新機能軍団バトルについてやっていきたいと思います。実際まだですね、軍団バトルリリースされていません。今準備期間中でして、まあ、配置をねする期間なんですが、それもですね、全部込み込みで、まあ、配置のことについてですね話していけたらいいかなと思います。ただ実際まだ始まったわけではないので、あくまでも予想と自分の配置についてですね、はい、とりあえず今回1個はもう作成してます。それプラスですね2個作成して、どんな風にやるのかっていうのを話していけたらいいかなと思います。まずですね、軍団バトルとは何ぞやって話なんですけど、よいしょ、軍団編成。まずですね、この第1陣ここですね。第2陣が、あ、間違えた。第2陣がここのエリア。第3陣がここのエリア。今光ってますね。はい。ここがここのエリア。です。でですね、よいしょよいしょよいしょ。第1陣は一番最初が出てくるキャラの位置です。第2陣のここは、この砦で、これを取ったら出てくるキャラの召喚位置。第3陣はここの砦を取ってから出てくるキャラの召喚位置がここら辺。ここに配置したやつはそこを取って出てこないです。で、向こうの砦配置は同じでして、向こうはもう2個しか見えてません。で、自分の砦、そして真ん中の砦を取ったら、まあ、第2、第3ってキャラが出てくる感じですね。そして、バトルが始まる。バトルに関しては、攻撃の完全オート状態、お互いが。です。だから自分が配置した、このね、バトルが、バトルがそのキャラクターがうまく機能すれば勝てるかもしれないし、つまり先に考えた方の勝ちですね。常に試合の展開に考えていく必要はなく、先に考えておいて配置が強ければ勝ち。そんなね、防衛システムだと思います。なんで、もしキャラの、ね、育成差があったとしても、そのキャラの育成差に打ち勝てる配置ができれば面白いんじゃないかなと思います。で、今回ですね、その配置について話していきます。まずですね、自分のやった配置1個目。これがですね、特殊部隊編成。特殊部隊。このキャラですね、リーダーだと結構強くて、まあ、やっぱ射程があるんで、なかなか死なないですよね。特に狙われなければ、つまり、攻撃とか、そういうもうオートで動いてくる敵に対してはめっぽう強いんですよ。なんで特殊部隊を上下に配置。で、なんでこれ 2-1 で配置してるかっていうと、特殊部隊って1体よりも2体以上の方が強いんですよ。重なってる方が。火力がね、1体でちょっとだけ足りないんで。はい。ちょっと足りないって言っても、まあ、十分にはあるんですけど。その特殊部隊2体に、メム2体。で、上下って大型、なかなか来づらいんで、それに対して、上下をこれで封殺してもらう。そして、このですね、トレガの裏にですね、実はこの剣みたいに見えてると思うんですけど、これゴブリンがいるんですよ。最速でゴブリン2体これいるんで、2体で取ってもらって、取った瞬間にここに第2陣でゴブリンが3体出てきます。で、ゴブリン3体が、そこで第3陣を取ります。第3陣を取る理由としては、相手に第3陣取られてキャラ出されないため、です。はい。で、ゴブリンなんで3体いるかっていうとですね、相手もですね、同じこと考えて、ゴブリン2体とかね、1体とか置いてくる場合があるんですよ。で、第1陣2体いるんで、多分自分の方が早いですね、取るの。自分で取るの早いです。で、速攻でゴブリン3体召喚されます。ゴブリンって、8回攻撃数取れるんですよ。なんで、自分が持つ3体で相手が2体だった場合、自分が3、相手が2、自分が3ってやっても、相手が2、自分が3ってやっても、絶対に取れるの自分側なんですよ。で、もし相手が1だった場合に限ってちょっと話変わって、相手が1体しかゴブリンなかったら、自分が3、相手が1、自分が3取れるんだけど、相手が1、自分が3、あ、取れるわ。関係ねえわ。なんかのキャラでちょっと計算したんだけどな。まあいいや、取れますね。はい。なんで2体じゃなくて3体でしか取れると。取りやすいと、ほぼ。なので、そのゴブリンで取ります。で、このゴブリンと同時にですね、トレガーが出てきます。ボーンって。トレガーどんどん前行っちゃうんですけど、このトレガーですね、ゴブリンが最速を取ると、この砦をですね、オークが守ってくれます。オークが守ってくれて、砦で全部封殺したい。バルバが出てきても、砦に頑張ってもらいたい。そんな配置ですね。で、まあ、この正面、砦周りは全部砦にやってもらって、上下はすべて、特殊部隊で、殲滅してもらう。そしてですね、チビブリをここに迎撃1本だけ配置してる理由。流しグリア、流しワイバン。まあ、大体上下ギリギリで出てくるんですよ。なんで、上下ギリギリに出されても、触られずに、スキルを打って、取れる位置。です。しかも、後ろにもし牙とか流れてきても、雨あられで飛ばしてくれる。結構面白い位置ですね。ただですね、この配置で、ちょっと一番怖いなって思っているキャラクターがいます。ペンギン。ペンギンの回転だけはマジで苦手です。トレガもやられてしまうし、多くの間ね、隙間縫ってくる場合もあるし、特殊部隊たちもペンギンは苦手です。はい。チビブルも苦手です。なので、ペンギンが来るとちょっと重いかなってぐらい。ペンギンが来なければ、いい感じに攻めれる。そんなね、デッキ設定になってます。はい。次ですね。あとね、2個ね、おすすめのデッキを考えたんですよ。なんで、おすすめのデッキについて考え、やっていきたいと思います。まず1個目。よいしょ。
ですね、ゴーレムやキメラの迎撃大型を使う。あのこのゲームですね、結局あの相手の城を落とさなくても、あの天才以上で勝てれば勝ちなんですよ。なので大型を進撃にする必要はない。まあ進撃にしてもいいんですけど、特にそこまでする必要はない。なのでゴーレムをここで、ね、前線第一の第一陣の前線に出してあげる。これで上下に行くゴーレムですね。で、バイにも行くから砦の周りも見てくれる。で、後ろにもしっかり行ってくれるんで、ゴーレム強いですね、これね。この位置が強い。で、ゴーレムを切り、じゃあこのゴーレムに対して何をするかって話なんですけど、一番怖いのって、砦取った後に、バルーンとか、バルーンガール、フォアドラが、ど真ん中正面にズドンって出てくるの。これがマジで怖いんですよ。殲滅されてしまうんで。それ対策のためにも、エルフを置いてあげる。置いてあげる。ここかな。はい。この位置に置くことによって、グリフォンやワイバー流しにも反応してくれると。もうちょい上に行きたいけどな。上行きすぎかな。大丈夫かな。はい。こんなもんかな。いや、もうちょい下か。ここか。一番目上にしちゃうとね、あれなんですよね。ゴーレムも一番下にするか。なんで、エルフ、エルフ、下にも行ってくれるエルフ。よいしょ。上にも行ってくれるエルフ。そして、ゴーレムをど真ん中に、まあキメラでもいいですよ。ドン。ここかな。はい、これで見てくれるかな。でゴーレムエルフで、これ最初にエルフ出てきて一陣で、あのエルフがどんどん前に行っちゃうんですよね。なんでエルフを前に行かせすぎないためにも、まあどうするか、まあ、第三砦をもう、まだ第二砦か、真ん中の砦を取られる前提での配置ですね。取られてしまう、どうしよう。まあでもエルフがしっかり空も見てくれるし、ゴーレムいるよねっていう配置です。で、それプラスですね、まあいろんなキャラ、なんでもいいです。まだここから先は決めてないですけど、まあサイドがやっぱ、サイドにね、キャラを出した方が強いんで、サイドに強いキャラを例えば配置してあげる。サーキバスでもいいし、あれ。よいしょ。サーキバスでもいいし、なんでもいいですね。はい。で、このオートのいいところって、一気にドンってキャラが出てくるじゃないですか。まあ、1陣、2陣、3陣って出てくるじゃないですか。つまり、選んでキャラを置けないんで、置けというか出せないんですよね、自分のそのタイミングで。軍団バトルは、砦のタイミングしか出せないじゃないですか。しかもそれも、自分が任意で出すんじゃなくて、前もって設定したものしか出せない。ってなると、キャラ数が多いキャラよりも、パワーが高いキャラをいっぱい積んだ方が強いんじゃないかっていう説があって、はい。それもちょっと気になってます。だから別にこれね、このキャラたちがやられなければいいわけだから、例えばこれ、この状態で、バルキリー置いてあげて、こうかな。バルキリー置いてあげる。ガチガチっすよね。このガチガチの状態にして、で、あと進撃2枚。上下置いてあげて、みたいな。で、これね、4コスだらけですけど、4コスだらけでも別にいいんじゃないか、みたいな。パワーが高ければって思って。まあ、アビバルにしてもいいし、エルフ、あげにしてもいいし、それはもう自由ですね。まあ、自分虹バッジ持ってないんでね、本当はね、バルキリーよりもね、エルフリーダーの方がいいんですけど。例えばこれで、まあ、なんでもいいっすね、とりあえず。なんか面白いキャラがいればいいですけど。じゃ、ロックマンとかでもいいですけど。ロックマンでなくてもいいかな。じゃあ、とりあえず一応適当に配置しますね。例えばこうやって適当に配置します。なんでもいいです。第3陣は取れないものと思って。じゃあ、配置しました。まあ、一応剣士も置くんですけどね。配置しました。どこだ？こうやって配置しました。よいしょ。まあ、これによってじゃあ次何が起きるかっていうと、あと出てくるのが爆王子かロックマンだけなんですよね。もしくは、アビリティだったらバルキリー。なんで、これを、例えば調整して、ロックマンと爆押しをキャラ数超少ないキャラに変更しておく。で、最初から全部出しておく。例えばゾンビとか、ヨンゴスカーニバルにしておく。で、アビリティのバルキリーとかを、リーダーにした場合、コストが溜まったら出てくるのはアビバルですよね。どこで出るかわかんないですけど、白前かもしれないし、どっかわかんないけど、そういうこともできる。はい。で、これも第三陣をね、取られる前提で悲している、デッキ設定ですね。まあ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 。いいんじゃないでしょうか。はい。次ですね。もう一個。これはですね、育成座を覆せる可能性がある結構おすすめな、配置です。まあこれは、おすすめではありますが、まあどうするかは本当に、個人の自由なんですけど、例えばですね、じゃあどっちでしょうかな。まあ自分育ってないんで、この配置にはしないんですけど、例えばブルードラゴン、育ってる方ね、ブルードラゴンを、よいしょ。はい。一番下でも一番上でもどっちでもいいです。まあ、下がありそうかな。はい。で、最前線置きます。第二陣ですね。第二陣の最前線置きます。
で、どこ行った？どうしたっけな。でもカエル剣士、こいつも第3陣でもいいですけどね。第3陣でも第3じゃなくていいんだけども、置きます。どっちにしようかな。何をするかっていうと、サイドぶっ放しですね。サイドぶっ放しのあれでして、ドトロールを第3陣置きます。この場合第3陣取らなきゃいけないですね、こうなっちゃうと。で、よいしょ、ペンギンを置きます。で、ペンギンを回します。こんな感じかな。もうちょっと離すか。よいしょ、ペンギンを回します。で、トレートルキャラが欲しいですね。まあ何でもいいですけど、バイクでもいいし、バイクにしますか。トリデをバイクで狙いに行きます。まあ、取れないとね、このね、奥のね、トロールとかカエルとか出てこないんで、そこだけね、注意なんですけど、まあ、最悪2体出してもいい、バイク。よいしょ。はい。なんでもいいですね。で、あと、4コスあるので、これで迎撃1本。で、これ例えばこれでバルキリー1本だけ後ろに配置するとかでもあり。まあ、なんでもいい。例えばクレフラでもいいですけど、まあ、本来はクレフラしない方がいいですけどね。コスト回復してもどっか行っちゃうんで。はい。で、何をするかっていうと、よいしょ。この配置は、あれ、どこ行っちゃった。この配置は、全部サイドをぶっ破します。サイドを削り切る。そんな配置。ペンギン回して、白前の迎撃潰す。大体ですね、相手の方とかって、真ん中に出てくることが多いと思うんですよ。光景として。真ん中に出てくるんじゃねえかな、みたいな。で、真ん中に出てくるんだったら、あ、全然問題ないじゃんって。真ん中に出てくる分、サイドぶち抜けばいいじゃん、みたいな感じのやつですね。で、もし迎撃がいても、ここまでいたら、ね、吹き飛ばせるでしょうと。カニヤマドがいても、ね、ブルドラもいるし、ブルドラの激流で吹っ飛ばしてくれるし、カエルギートロールのおなら、まあ、カエルくんね、やっぱ減されてるとしても、ペンギンもいるし、全部吹き飛ばせるでしょうと。そんなね、配置。この配置は多分ね、こういう上下攻める感じの配置が、まあ自分これクレフラーの代わりに多分バルキンしますもすると思いますけど、この上下攻める感じはね、やっぱ結構強くて、攻撃とかでもそうですけど、オートでやった時って止められないと思うんですよ。グリホン流しとかもすごい強いんですよ。強いんですけど、先落としたら勝ちだみたいな。で、まあ、グリホン流しに、まあカエル剣士が刺さればラッキーぐらい。刺さなかったら起こせないんで、そのためにバルキリーを、ここら辺ね、あれ、やらの、削除してキャラの配置、バルキリーをですね、ここら辺に切ってあげると上下にも行ってくれるみたいな。まあ別に第二陣のここでもいいですけどね。まあこっちの方が無難かな。はい、迎撃が少ないですが、そんな感じ、そんな感じの、やつですね。それもなかなか面白いんじゃないかな。よいしょ、後で直しておきます。はい、というわけで今回もご視聴ありがとうございました。今回ですね、軍団バトルについてやってきました。まあ攻撃やってる中で結構強いなって思う印象のね、配置をね、いくつか選んでみたので、設定しました。まあこれがね、刺さるかどうかわかりませんが、明日27日、13時からかな、始まるらしいので、楽しみにやっていきたいと思います。もう一回ね、ちょっとね、練り直してやっていきたいと思います。よかったら皆さん、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったらぜひご視聴ください。それではお疲れ様です。